ただいまご紹介いただきました比例代表候補の矢作直樹と申します。7、8分ということなので、その間だけちょっとお騒がせさせていただきます。すいません。私は35年医療現場にいて、後半の15年を東大の救急の方の責任者をさせてもらって、それで3月に晴れて任期満了退任となりました。で、2、3年ゆっくり体を休めて、それから何かしようかなと思ってたらば、途中の経過を略して今こうしてここにいます。で、なぜここにいるかというと、先ほど代表が言われましたけれども、医療現場というのは、一生懸命やるその寿命の全うのお手伝いではあるんですけれども、同時にただ単にその病気が治るという即発的なことだけではなくて、やっぱりその人が満足を感じていただければという気持ちがやっぱりあります。で、この35年だんだん医療は多少なりとも進歩したけれども、逆に満足度は確実に下がってるなという感じることが多いです。あまり赤裸々に言うとちょっとブラックになるんで、その内容は申しませんけれども、ひょっとして心当たりのある方もいらっしゃるんじゃないかと思います。で、もう大体代表がもう非常にスマートにお話になったので、ちょっと逆にですね、私の専門の方だけで申しますと、医療も、この35年間に、3.5 倍、お金がかかるようになりました。それは一つは、もちろん医療の進歩ということもあるんですけども、患者さんご家族がですね、もっともっと、長く生きたい、もっともっといろんなことをしてほしいっていう気持ちがあったのも、大きな動機です。ありがとうございます。で、そういうようなところで再現がないっていうのは、もちろん進歩そのものも再現のないものかもしれませんけれども、やはり見てるとですね、一部行き過ぎの部分もあって、例えば終末期、あるいは例えば、高齢者の方にですね、若い人と同じように積極的治療をすることが今は、かなりの部分、ないとは言えませんけれども、そういうことで、かえってその患者さんが QOL 生活の質を落としている部分もあるというのがあります。ただ医療従事者はじゃあもうお引き取りくださいってわけにもなかなかいかないので、真面目にやってるつもりなんですけれども、ただもう緩和医療、あるいは終末期医療、あるいは在宅医療など、受け皿をしっかりすることによって何でもかんでもイケイケどんどんにしていくということを、見直してもいいのかな。それは、患者さんそのものもそうですし、あるいはご家族もそうでしょうし、もうちょっと離れたところで言えば税金を払っている国民そのものも、にもそういうふうに言えるわけなので、そういう時にやっぱり足るを知る、おかげさま感謝っていうような気持ちが根底にもうちょっと出てくると、そういうものを受け入れやすくなるのかなっていうふうに思っております。で、あともう一つ、そうですね、子どもさんのことをちょっと今日は話してないので申し上げるとですね、今、少子化の問題っていうことで産業界が中心になって、いろいろ心配をしているようですけれども、本当に子どもを大事にしようと思うんであれば、いろいろな策が打てます。今私どもが考えているのは、子どもが1人成人するまでにかかるお金はだいたい2000万円と言われています。ということは年間あたり100万円ですね。で、成人した子どもが、60歳、普通の会社でいう定年で辞めるまでに払う税金というのはだいたい平均で8000万円と言われているそうです。つまり40年間で8000万ですから、1年間に200万。もし仮にですね、子どもさんを育てるとき、20歳まで全部やるかどうかは別にして、小さいうちは全部国の方で金を出しますよって話になったらば、
毎年100万子どもさん新たに生まれると、お金を、出します。とするとですね、子どもがお金の面で本当に産みにくいという部分が、解消されれば、もしその子どもが1人増えると、税収としては200万戻ってくるということで、そういうような、これは一つの提案というか案です、可能性ですけど、そうすれば子どもは安心して産めるという部分が少し増えるんじゃないか。ですから今は主婦業、専業主婦をしても、それに対する対価が出ません。もっと言えば職業欄のところに専業主婦って堂々と、書きにくくなった部分があるというふうにも聞いてます。だけど専業主婦をしてます、子供を、5人産みましたって言って、しっかり政府からお金を得る。そうするとこの子たちはやがて、また社会に貢献するというような、図があってもいいのかなというふうに思います。あれですね、そんなようなことを感じながら、ただ、自分たちの考えを言うことは、大事なんですけど、第一にはやっぱり政権党にならないと、全部空手方になっちゃうという部分があるんで、あまり長々とは言いませんけれども、一応こういうような策というのはある。そうすれば、それは国民と手を取ってやれば、払い事と言えるかどうか分かりませんけれども、かなり可能性はある、積極策に打てば、可能性があるというようなことを申し述べて、最後に、30秒、ですので私がここにいる理由は、別に自分が政治家になりたいというよりもですね、当落はだから本当はどうでもいいんです。そうではなくて、こういうその日本を大切にするということが我々自身、生活にもかかってきますし、国にも、変わってくる、そういうそのことを考えていただく、小さなきっかけに、なれればと思って、その医療業界というその現場から、顔を出させていただいたというのが実情であります。どうもご清聴ありがとうございました。今、皆さんに医療現場からの報告、お訴えを申し上げましたのは、東京大学名誉教授、矢作直樹先生であります。医療現場の終末医療の問題、終末医療で社会保障費が増大していくこと、それから専業主婦に行政の光が当たっていないこと、こんなことを皆様にお伝えさせていただきました。地方議員の立場からも全く同じ意見を持っております。0歳児のお子さんを台東区立の保育園で1人預かると53万円の税金がかかります。0歳児のお子さんを台東区立の保育園で預かると53万円、そしてお母さんは働きに出ると月額53万円稼げないんです。ところが保育園作らないと日本死ねなんていうことを言うお母さんが出てくる。専業主婦を否定するような動きがあります。女性は家庭で専業主婦でお子さんを育ったら何か失敗したような、そんな風潮を私たちは決して良しとは思っていません。多様な女性の生き方を支援する政策、私たちは持っています。専業主婦でお子様をしっかりサポートして子育てをしてくださるお母様たちにも行政の支援をする、それが今矢作候補の訴えた新しいものの見方ではないでしょうか。保育園作るだけは解決できない心の問題をお訴え申し上げました。どうか本日お聞きの皆さん、私たち日本の心を大切にすると、皆さんの声を政治に生かす、そして何よりも大切にしたいのは政策以前の日本人の心、古き良き伝統文化、道徳心、公徳心、ここから派生する政策を作っていきたい、こういう極めてまともな政治団体、政党であります。皆さんご一緒に、お母さんもおじいちゃんもおばあちゃんもお兄ちゃんもご一緒に中山京子代表とともに、矢作候補とともに、ここにある日本をもう一度取り返そうではありませんか。皆さん力貸してください。よろしくお願い申し上げます。ありがとうございました。長時間にわたりましてお暑い中ご清聴いただきました皆さん、本当にありがとうございました。ただいま中山京子代表、そして比例区から立候補しております矢作直樹東京大学医学部名誉教授、そして
地方議員を代表いたしまして、犬伏秀和太田区議会議員が皆様にお願いをさせていただきました。本当にご清聴をありがとうございました。またご付近の皆さん、長時間にわたりましてお騒がせをいたしましたことをお詫び申し上げます。選挙戦は今度の土曜日9日までございますので、ご協力をよろしくお願いいたします。これまで国政の場で主張することはしっかりと主張してまいりました。また反対するだけの野党ではございません。私たちは国政の場でしっかりと対案を出してまいりました。働いてまいりました。